書き出した時に、はい、本当にね、それこそ自分の生まれた年の話から始めてみたいな、はいはい、半分ぐらいから、あ、これダメだ、40何小節になっちゃうと思ってはしょってはしょってああいう風にして、はいはい、キュッとしたからありがとうございますの、はい、多分であの先にやった方がさっくりやって、はい、ハイアート大好きも任せみたいな感じになる、はい、俺はめっちゃ楽ちんになっちゃう俺はもうずっと曲聴いて書けなくて、うん、4回ぐらいバース書き直してるんですよ。はい、どうもありがとうございます。おー、ありがとうございます。ロングタイムノーシー。いただいております。何がうまいっていう、曲作った後の先一番最高だよね、やっぱね、ヘッグ後のやっぱ、そうです、本当にありがとうございました。わざわざ来ていただいて、だいたい夜レコーディングするやん。だけど、なんか昼、え、昼間多いですか？いや、俺はね、昼にやって、早く終わらせたいとかみたいな。はい。それはでも、ま、最近かもしれないね。確かに若い頃は、夕方ぐらいに集まって、はいはいはい、で、夜までやって、で、夜、もう終わった。だからダラダラやるといいみたいなね。そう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 。あれ、もったいないよな、スタジオだ。ほんとに。もったいないことしてたなって。どうもありがとう。本当に、メーカーさんありがとうございました、本当に。なんかその今回、うん、そうですね、無理やりで、あの、ま、楽曲を一緒にやらせていただきたいって言ったのは、もともとその私のサニーアベニューってバーがあったじゃないですか、はいはいはい、でそこで仲良くなれたお二人だったんで、うん、こんな感じでね、そうね、そう、3人で飲んでて、うん、なんですけど、なんかなので、うん、あのあそこの場所にもとっても意味があったなっていうのから、うん、今回そのコラボを企画があるよっていうのでお伝えしたときに、お二人がすっごい快くやりますって言って、それはね、縁ですよ、くれたので本当にありがとうございます、うん、いやいや、こちらこそありがとうございます。縁があったからね、うん、で、もうその前から俺と大志くんはあの知り合ってて、僕のラジオ番組に出てもらったのがきっかけで、はい、それはね、当時はね、なんかね、天候の具合で飛行機が飛ばなかったって、うん、電話で話しただけなの。それでも OK してくれたの。電話でセッションしてラジオ出てもらったんだけど、もう俺はずっとすごい好きなラッパーだから、なんかタイミングでね、なんかぜひあのこっちに来ることがあったらご一緒しようよって言ってて、はい、もうそこで連絡先なんかもし、ほんで東京に来てくれる時に来てくれて、はい、うん、この街に三軒茶屋ですか三軒茶屋ですか、三軒茶屋に来てくれて、ほんで、よしよし、じゃああの飲み行こうよなっつって飲み行ったっていうのが、まあ、まずそこにきっかけあったし、はい、で、サニーのことも知ってるっつって、はい、で、サニーちゃんのお店に、うん、まあ、で、はい、また再会することになって、はい、それで、いいね、これはいい、なんかで、まあ、2回スタジオセッションもしたいし、なんかないかなっていうところで、さっちゃんがちょうど、確かに、こうやって声かけてくれた。本当になんか、すっごい迷ったんですよ。うん、なんかその、やっぱりその、なんか1対1でコラボさせていただく方が、なんかその密度みたいなものは上がるかなと思ったんですけど、うんうん、今回そのプロデュースしていただいた DJ アイリサに、うんうん、ぜひこの3人で、うん、あのやってみたいっていう、うんうん、あの気持ちはあるんだけれども、うん、その密度の話をした時に、うん、いや、もうこの2人が一緒に楽曲をやるっていうのを俺が見たいって言ってくれて、うん、どんな曲になるのかなっていうのもすごい楽しみだしっていうので、うん、今回3人でっていうことになったんで、いや、よかった、よかった。いや、ほんとね、はい、ブーノーね、ブーノー。ブーノーですね。え、ブーノー、ね。りょうじさん、うん、ビートもらった時も、サニーの声入ってました？入ってた、入ってた。正常で聞きました。基本のフックと、その、でもね、うん、デモテープはもうあって、うん、で、あの、ファーストバッサーでやろうみたいな感じだったから、で、もうそれは俺はどっちじゃあのヤング君、あ、ダイスが先でも俺が先でもいいけど、全然やらしてもらえない、サクッてやった方がさ、はい、楽なの。あのね、あとのバサもめんどくさいからさ俺そっちだったんですよ。いや、俺悩んじゃったんですよ、悩んじゃったの。絶対さ、絶対サクッてやった方が、うん、テーマがさ、うん、重いね、うん、ジャーニーってそのね、旅はね、だってマイジャーニーね、うん、じゃあ自分のライブストーリーっていうことになるわけだから、うんうん、はい、俺も最初書き出した時に、
本当にね、それこそ自分の生まれた年の話から始めてみたいな、はいはい、半分ぐらいから、あ、これダメだ。40何小節とかになっちゃうと思って、はしょってはしょってああいう風にして、はいはい、キュッとしたから、ありがとうというの、多分、ね、あの、先にやった方が、さっくりやって、はい、ハイアート大好きなもんかせ、みたいな感じになる。俺はめっちゃ楽ちんなっちゃう。俺はもうずーっと曲聴いて書けなくて、うん、4回ぐらいバース書き直してるんですよ。でもなんか聞かせれる程度な自分が納得できてないから、だなって思ってて、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさいをずーっとサインに言い続けてたら、先に良次さんがもうサクッといけるよ言うてるテンションやでってなったら、ちょっと先にちょっと申し訳ないけどお願いしていいですかみたいになって、ラッキーと思ったもん。だって柵からの本当に僕に来るまでの時間も柵でしたね。ああ、うん、そのタイム感があれ、大輔君先やってすっげえごっついバースやられたら、はい、俺の方がうーんってなるんだよ。なるほど、なるほど。俺がサクッとやったことで、うん、ダスクもさっき言ってたけど、うん、そのね、あの、やりやすくなりましたと。うんうん、結構、この心軽くなるというか、うん、あの、楽ちんだ。それ導いてくれた感すごい強いですよ。曲やってる中では。いや、もう最高ですね。言ったってな、うん、サニーのね、うん、旅、はい、ね、はい、流れるままに、フリーダム、うん、フリーダム is not free っていうのは、そうだけど、でもなんかそれでも行くぞみたいな感が、はい、あることに関して、そう、なんで俺たちは旅するかとかさ、そうなんかすごい自分にエクスキューズがこう、うん、なんかちゃんとしないとって思っちゃうんだよね、うん、思いがちなんだけど、うん、でも始めたきっかけとか話してるよさっき、はい、その自分のやつね、そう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 、どうせねモテたくてラップ始めましたとかそんなことだからさ、全くそれです、そうそうそう、だから意外とさっくり言って。うん、この後も気楽に行こうよみたいな感じで僕のバースは締めるから、はい、多分そういうことだったなと思うし、でもルーさんのバース聞いてると、うん、あんまり不純じゃなくてちょっとインテリジェンス感じるよね、はい、なんか97リポーからの感じで、はい、なんかグルーヴ感がさ、はい、そのエイリルズ 90s の頃のヒップホップの乗せ方みたいにをやってるみたいな、なんかただ単純に不純じゃないみたいなとこ、まあ、すごいエッチなんじゃないですか、やり口が。いや、だから、でもほら、だから、ほら、分かってるでしょ。だから、エッチなの。エッチなんでしょ、不純なんでしょ、不純、不純。それをモテたくてやってるわけだから。かっこつけてなんぼだからさ、みたいなことになるんだけど。ただね、あ、うん、俺のその、いわゆるシーンみたいな、あの、時給かけ始めた時に、うん、その、なんで半分ぐらいで折り返すことができたかって思うと、うんうん、それはあの、いわゆる、地元ビデオショップ、英才教育って言ってるところがあるじゃん。うん、あれって本当に地元の、レンタルビデオ屋さんでヒップホップを学んだの。なんていうのかな、ね、その話で、ね、サインちゃんにしたんだけど、うん、地元のかっこいい先輩たちがそのレンタルショップで働いてて、うん、で俺は MC ハマーとかバニラアイスとかが流行ってる時代にラップとか、あ、これがかっこいいんだと思って聞こうと思ったら、その先輩たちが貸してくんないの、そのそのバイブルをね、バイブルをね、そうそうそう、ハマーとかバニラアイス、うん、え、お前ヒップホップやんじゃないの、うん、そういうことじゃねえかっつって、でジェームズ・ブラウンも今日は借りてけとか、でこれを聞かないとお前全然理解できないとかの、そ、当時めちゃくちゃマニアレッスンがあったもん、レッスンがあった、そうそうそう、もう VHS のだって、こっちが聞きたいね、キャッチーなヒップホップ聞かせてもらえないの、その先輩たちから結構ドス黒いヒップホップを学んでいくわけよ。だから俺、ケイダムに、ケイダムさんにさ、ディスられた時にさ、はい、ジェームズ・ブラウンから聞き直せとか言われたけど、いや、ジェームズ・ブラウンから聞いてるから、みたいな。よく俺のルーツを知ってるじゃん、ケイダムさん、みたいな感じに思ったぐらい、そのぐらいに、その先輩たちから習っちゃったから、それでヒップホップっていうことに、こう、なんか、増資を深めていくというか、なんていうのかな。ハマーとバニラアイスで終わんなかった。うんうんうん、で、C&C ミュージックファクトリーで終わんなかった。で、エビバリダンスナンバー。バイブルスは分かってんだけど、はい、バイブレーションとか、ダンスミュージックは。だけどなんかもっと深いところで、ヤングスターとか EKBD とか、はい、ンデラソロのファーストとかみたいな、結構、ファーストガッツ、ね。そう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 。まあ、後にファーストで繋がっていく感じなんだけど、ね、っていうところを結構学んじゃったから、あ好きになってね、うん。ありがたいなって。そこで僕のヒップホップの旅始まるっていうね。なんか優しく歌詞が聞こえるけど、そうそうそう、ストラグルがあってさ、はいはい、
TOKIO という、はい、あの時代のカルチャーのを作っていくパイオニアたちの中のストラグルがある中にいた人が、その酸いも甘いもなった中であんだけなんかグルーヴに乗せて優しくもの語れるっていうのはやっぱ経てる証拠なんだと思うよね。いやいやいや、いやでも本当にそれはすごいよね。だある種トゲトゲしいよ、はい、だって、まあね、なんか小さいクラブにとか言ってるのに大きなホールとか言ったりとかしてて、やってますよねパイセンみたいな、やるのがやってますもんねみたいな。そうそこはやっぱり時期に同じ風にやってたからね、うん、だから選んでやってるわけじゃないからさ、うん、もちろん仕事としては、うん、その、ね、武道館やったりとかね、うん、あの昭和記念公演でね、うん、やったりとかしてるけど、なんか同じ時期にウェブにもでもパンプしてるとか、うん、ファミリーとかチョイスみたいなことでパンプしてるっていうのは変わらなかった。だから一緒、今でも一緒だし、 いろんなとこ行くけど今でも一緒だと思う、うん、そういうことは。めちゃめちゃ愛を感じました。いやいやいや、こちらこそです。音が流れてりゃどこへでもっていうので、うん、あなんかそんないろんなことを経験してる方が、うん、そんな経験のオファーを受けてくれて。仲間じゃないのよ。俺思うんですけど、なんか向こうのラッパーとかが年取ると、うん、まあ変わらないしますよ。もうスヌープとか変わんないだけど、ね、うん、最近で言うと DMX が帰ってきて、うん、スイーズがめちゃめちゃ持ち上げてるけど、うん、これがラフライダーズの始まりだ言ってるけど、うん、やっぱり DMX の声聞くと、うん、あの時の尖りないわけさ、シャウティーなラップだからシャレレンダメなんだっていうシャウティーな人が、うん、50超えて白髪頭の人が歌うとやっぱ迫力に欠けるわけよ。だけど、なんか、りょうじさんはあの頃のままやな、声がな。私、レコーディング、されてるのを後ろから見てて、やっぱめっちゃ嬉しかったです。ね、声一緒っすよ。本当に中学校とかも聞いてたもん、まあ。昔からそんなに気合い入れないでやっぱしますか。俺が、声で言うなら、大好きの声か。かっこよくって、いやもう、いやいや今回ねちゃんとスタジオで初めて接触したけど、やっぱもう普通の地声も喋り声もそうだけど太いのよ、セクシーですよね、セクシーで、このちょっと仕上がれてる感じが羨ましいのよ。俺はバスターに憧れたから、はいはいはい、でバスターって そのちょっとリーダーズスクール、リーダーズニュースクールでもあるし、もうネイティブターンのメンバー、いやヨーラクティビの時のね、かっこよさとかね、そうそうそう、俺はだからそれでさ、あのテリヤキボーイズで初めてさ、うん、あのご一緒させてもらった時ね、ええ、あの なんつうのかな、あのもうだってファレルの送ってきたオケにファーストバスターもうバス入ってるわけバスターじゃんみたいな、やべえみたいな、えこの歌ラップしてんのみたいな感じでラップして売り返して、で結局まあこれでオッケーだ、はい、じゃあビデオも撮るから、うん、でビデオはねニューヨークにそれこそバスターの絵を撮りに行かなきゃいけない、ファレルは日本に来てくれて、はい、撮ることができるけど、バースター撮らなきゃいけないって言うから、そのエイプのスタッフに頼んで、俺はもう本当バースターに憧れて、ラップを始めて、うん、それこそすごい若い頃に、来日してるんだよ、バースター。うん、で、その時にあのご一緒して、本当にそ あの思い出を未だに目に持っていながら、ラップやってるんです、みたいな話、あなたに。感謝してますみたいなことを伝えてくださいって言ったら、うんうん、ちょっとバスターです、ね、俺は覚えてる、その日本のラップの子、その一個一緒マジでその子のことを覚えてる、でじゃあ彼にこう伝えてくれた、なんでこういう一緒にやる機会があったか、それはお前がやり続けたからだって、でありがとうございました、あのそうそう、僕があのずっとやっていたことによって彼との接点ができて、彼と一緒に曲をやることができて、めっちゃ嬉しいな、最高な言葉をもらったと思って、もうそれからもう本当数週間後ぐらいだと思うんだけど、あのナッツでマミー D さんにその話をこんな嬉しいって言ってくれたんですよ、バスターが。その日本に来た時、うん、D さんも現場にいたね、うん、でもうバスターすごい、ねレジェン、リビングレジェン、リビングレジェン、もう D のお前のトラックがやばいから俺のトラック作ってくれぐらいのことやすね、あの口叩いて言ってた、そんなバスターなんだけど、あの96年にシニスターとビートナッツのシニスターとあのレコーディングがあったから、ライムスターがニューヨークに来たら、
まあレコーディング自体はさ時間が空いたりとかするから軽く散歩でも行こうかな、うん、セントラルパークでプラプラ歩いてたら、したらいきなりハマーでっかいハマーバーンって横付けしてきて、中からバスターが出てきて、ライムストアなんでこんなところにいるんだっつって、ライムさんほど分かってる。あ、そうですか。そう、これで。こういう顔で。そうそう。こういう顔で行くわけね。うん。ワイグレムシーンみたいな感じで出てるじゃない。ガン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 。あのバスターが出てきて、なんでこんなことになるんだっつって、で、バスターはそういうことをしっかりと覚えてるやつなんだぜって言って教えてもらって。嬉しいなって思って。俺の聞いてるバスター聞いていいか。俺の聞いてるバスターは、とりあえず、めちゃめちゃ、好印象っていうの全員言うんですよ。で、ラッパーだったら、オッケーみたいな、send me a tape とか、で、ビートメーカーだったら、よ、DM me みたいな感じで言うんだけど、一切そういうこと使わないっていう。そうなのよ。しかし、その時の一期一会では、会った時に、リスペクトしてくれるというか。俺だってインタビューとか読むと、大体みんな天才だっていう。あの、なんて。ですよね。ね、じゃバスターが。悪く言ってないけど、バスターのこと。誰それのことを今どう、こいつが流行ってるって。例えば、ね、メソッドマンっていう今、ラッパーが、あの、流行ってるけど、どう思ったら、あいつは天才だ、みたいな。うん、で、片やオークランドのソウルズ・オブ・ミスチーフって言うと、あいつらは天才だって。みんな天才って。あいつはかましてきた、かましてきた。あいつら行くって、ね。そういう人なの。だから、すごい面白い人。でも、もう超ピースな人ですよね。いやいや、最高だよ。っていうか、うん、なんか絶対に否定しないっていうか、うん、まあ、でもすごいテンションの、これはあると思うよ、うん。感受性すごい強い人だから。低いとこあったことあるんですか？ないよ、ない。俺は高いところ。低いとこであった話聞きたかったね。うん。うん、なんだろう、だから、俺はね、今日ね、ヤングダイスとずっとね、うん、半日ともにしながら、あの、それ前にも飲んだりもしたけど、でも、すごいテンション高いヤングダイスって知らないけど、あるんだろ、やっぱり。いや、ガツッと低い。ガツいってるときあります。うん。これはダメだ。これはダメ。これダメだって思うときって、なんか人と会わないくなるんですよ。で、人と会わない理由が何かって時に、なんかそのてめえ、うん、だから、うん、要は人を納得させるために生きてないから、うん、自分の人格も含めて、うん、形成が、うん、だからなんかこう承認欲求があるわけじゃないから、うん、だから認めてくれなかった時に殻にこもることもないんだけど、うん、ガシガシ、うん、その言うても、うん、どうですか、自分の人生を切り売りしながら歌ってきてる職業、うん、いやむしろ人生を切り売りすることが職業につながる、うん、もしくは世の中の不平不満を代弁することでしかそのリプレゼントをっていう、うんうんうん、根幹にはたどり着かないのが、そうね、うん、俺が知ってるニューヨークのラッパーの教えだと思ってるんで、クルビーだけオールスタイル、だけオールドスクールだと思うんだけど、うん、しかし、なんか、39、40になって、あ、トラップできるよ、みたいな。トラップってはめることもできる、トラップ流行ってることをチャレンジしたい気持ちもあるけど、はい、もうでもなんかどうですかねみたいな。どうですかねみたいな。その、なんか、そのチャレンジングするのとそのあるべき姿をずっと継続することの違いってどっちですかねってなった時に、俺がかっこいいなって思ってる人は年を重ねてもずっと継続してた人だったなみたいな、例えばリュウさんもその一人だと思うしってなった時に、なんかこうそのありよう、要はお酒の種類と一緒で There's a fucking vintage right there みたいな、18年も今さ、うん、2001年デビューしてるんですよね、そうね、メジャーで、うん、ってことはもう20年ものヴィンテージやんかみたいな、うん、それはそれの味があるやん、何にでも混ぜるかは別だけどみたいな時に俺みたいなのと混ざるとこういうことになるよ、3人と俺とみたいなことは今回のことやんかなと思うから、でも He's a fucking vintage って感じで、俺もそういう年になってきたなと思うから、俺なりの味とか俺なりの臭みとか俺なりの癖とかっていうのがなんかあるべき姿かなと思うから、でもだから それこそ本当にあのダイスが言わなければ、うん、あのやダイス is in the facts ってあのアウトロー生まれないよね、うん、あれはバックトゥーデイズしないよね、俺自身では絶対、うん、いやいやこんなのもうね、うん、もうみんなの名前シャウトして終わりっしょ、酸っぱくてやらないよっていう感じを、うん、
いや絶対今だからこそみたいな、大輔君言ってくれるから、うん、あじゃあやってみようみたいな感じでやる。いやでも良かったですよ。俺は好き、俺は好き、やってみてどうして。いやいや面白い面白い、だって俺はだって、うん、俺なんてそれがもう好きでしかないのね。好きでっていうか、それで育ってきてるからさ、それやるさ、そんな、そんなのことは全然ね、いつでもできんだけど、だからあえて言われるからこそやってみるみたいな。あら、ノブ来たじゃん。ノブ、おいでよ、ほら。うん、おーい。いいタイミングだったよ。今ちょうど、アウトプロスだよ。カモーメン、カモーメン。いや、アリサです。いや、アリサ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。今回のディレクター、はい、ディレクション。失礼します、ノブです。えぇ、ノブちゃん。AKA アリサ。AKA アリサ。はい。はいはい。そうですね、いやいやいや、大変だった、大変だった。いや、もともと、その、この曲って、はい、サニーが、マイジャーにフルで完成させて。